おはようございます。今日は待ちに待った奥日光の紅葉を見にやってきました。今日はですね、竜頭の滝からそうですね、小田代ヶ原、千丈ヶ原、湯の湖のちょっと手前まで行って、また竜頭の滝に戻ってきたいと思います。ちょっとね、竜頭の滝見てきたんですけど、すごいね、見頃の紅葉でしたね。すごく感動しました。それでは気をつけて行ってきます。はい、抵抗外バスのね道路から、また小田代ヶ原歩道の入り口に入って遊歩道を進んでいきます。はい、赤沼との分岐に到着しました。小田代ヶ原の方に向かいたいと思います。あと 1.3 キロですね。はい、千丈ヶ原の展望台ですね。ちょっと行ってみましょう。はい、千丈ヶ原、朝日が当たって輝いてますね。はい、これより小田代ヶ原に入っていきます。はい、それでは小田代ヶ原入っていきましょう。はい、小田代ヶ原です。草紅葉はですね、もう終盤ですね。その代わりですね、貴婦人の後ろの唐松林がですね、もうちょっとですかね、10月の下旬ぐらいになったら黄金色に輝いて、それはもう見事ですよね。はい、それでは小田代ヶ原を後にしたいと思います。はい、泉宿池が見えてきましたね。ちょっと降りていってみましょう。
それでは泉宿池を後にしまして湯滝方面に向かいたいと思います。いやー、湯滝ね、迫力ありますね。ちょっとね、上流の方に行ってみましょう。はい、それでは一旦国道に出まして高徳入り口まで戻り、そこからまた戦場ヶ原に入りたいと思います。はい、ここから戦場ヶ原に入っていきたいと思います。はい、戦場ヶ原の方に向かいましょう。
はい、いつものねお気に入りの場所でゆっくりランチよかったですね。それではね、お腹も大きくなったことですし、竜頭の滝の方に戻っていきたいと思います。さっきのところの方がいいの。この木はね、はい、赤沼との分岐ですね。竜頭の滝方面はこちらに向かいます。はい、どうもお疲れ様でした。今日はですね、奥日光の紅葉を満喫してきました。大変素晴らしかったですね。またね、季節を変えて訪れたいと思います。今日の動画は以上です。いつもどうもありがとうございます。それでは次の動画でお会いしましょう。